皆さんお疲れ様です。株分析作業員ののんびりです。本日は視聴者様からのリクエストにお答えして、世界中でバイクや船外機を展開するグローバル企業ヤマハ発動機の点検を行います。直近の決算発表で特大のサプライズを叩き出し、株価が急騰している大注目の銘柄です。本日も最後までご安全に。まずは初動点検です。まずはいつもののんびり点検シートでこの銘柄の現在の健康状態をサクッと確認してみましょう。配当利回り 3.77%、 合格。 ROE 稼ぐ力 1.4%、 不合格。自己資本比率倒産しにくさ 37.7%、 不合格。配当成功、利益に対する配当の割合 48.5%、 合格。補足、現金キャッシュフロー、営業キャッシュフローは56億円のプラス、合格。一見すると不合格の項目が目立ちますが、これには深い理由があります。後ほどじっくり点検していきますね。次に事業内容の点検です。次にこの会社がどうやってお金を稼いでいるのか、事業の柱を点検します。最新の第一四半期の売上を見てみると、最大の稼ぎ頭はバイクや電動アシスト自転車を扱うランドモビリティ事業で、全体の 65.7%、 4799億円を占めています。特にインドネシアやインドなど、これからの成長が期待できる新興国でのバイク販売が非常に強いのが特徴です。次ぐ柱はマリン事業です。全体の 20.4%、 1486億円です。ボートの船外機などを欧米向けに販売しており、実はここが非常に利益率が高い会社の強力なエンジンになっています。続いて業績の軌跡点検です。それでは過去5年間の業績を見ていきましょう。売上高は2021年の1兆8125億円から右肩上がりで拡大し、2024年には2兆5762億円まで成長しました。しかし利益の方は少し様子が違います。2023年に2439億円という過去最高の営業利益を叩き出しましたが、そこから2024年、2025年と連続で利益が落ち込んでしまいました。これは原材料価格の高騰やアメリカでの関税の影響といった強烈な逆風が吹いたためです。会社の稼ぐ力そのものが落ちたわけではなく、外部環境という荒波に揉まれて耐え忍んでいた期間だったと言えます。次に財務の深掘り点検です。続いて会社の体力を示す財務の点検です。ここは3つのポイントに絞ります。現在の会社の貯金箱である現金は4367億円と手厚く確保されています。一方で借金にあたる有利子負債は1兆1118億円と現金よりもかなり多い状態です。そのため会社の安全度を示す自己資本比率も 37.7% と少し低めに出ています。借金だらけで危ないのと思うかもしれませんが、ご安心ください。これはお客さんがバイクなどを買うためのローンを提供する金融サービス事業を自社でも持っているため、どうしても見かけ上の借金が大きくなってしまう構造だからです。皆さんが一番気になる配当の点検です。この会社は2021年から2024年にかけて配当を増やしてきました。しかし業績が落ち込んだ2025年には1株当たり35円への減配という苦渋の決断をしています。ところが来期では一気に50円への V 字回復となる増配を発表しました。会社は中期経営計画の中で総還元成功 40% 以上という手厚い還元目標を掲げており、株主への還元意欲は非常に高いです。利益が出た分は機動的な自社株買いも含めてしっかり還元してくれる頼もしい姿勢が伺えます。次は直近決算と将来目標です。そして今回株価を爆上げさせた直近の決算を確認します。2026年第一四半期は売上収益が7301億円で前期比 16.6% のプラス、営業利益が626億円で前期比 43.8% のプラスという文句なしの素晴らしいスタートダッシュを切りました。東南アジアなどでのバイク販売が絶好調だったことに加え、
重しになっていたアメリカの関税問題が対象外になるなど、解消に向かい為替も味方につけたことが大きな勝因です。通期の営業利益目標1800億円の達成に向けて、工場のラインはフル稼働状態と言っていいでしょう。続いてチャート需給点検です。今回のサプライズ決算を受けて株価は窓を開けて急騰し、5月15日には前日比プラス 13.68% となる 1325.5 円の年初来高値をつけました。信用倍率は約 19.8 倍と少し改ざんが多い状態です。短期的には過熱感があり、利益確定売りが出やすいタイミングですね。最後にのんびりの判定です。それでは本日の点検の総評です。業績の底打ち感から見事な V 字回復を果たし、グローバルでのブランド力と稼ぐ力を再証明してくれました。非常に魅力的な銘柄です。ただ今は決算直後のお祭り騒ぎで株価が急騰しています。私たちが安全に拾うのであれば、急騰で開いた窓を埋めに来る調整を待ち、1200円から1150円付近での指値でじっくり待ち構えるのが安全な作業手順だと判断します。皆さんはこの銘柄どう思われましたか？ぜひコメント欄で皆さんのご意見お聞かせください。今回の点検が少しでも参考になったら、忘れずにいいねとチャンネル登録、それと新機能のハイプボタンをよろしくお願いします。皆さんの応援が私の日々の点検作業の励みになります。この銘柄も点検してほしいというリクエストもコメント欄で随時受け付けていますので、ぜひ教えてくださいね。それでは皆さん、本日もご安全に。